また今春と人は言う。しかし若しはつらいの。春が来たって何になる。あの子が帰ってくるじゃん。思えば今年5月にはお前を抱いて動物園象を見せてもニャーと言う。鳥を見せてもニャーだ。最後に見せた鹿だけは何とも言わず眺めてた。角によっぽど惹かれてか。角によっぽど惹かれてか。この世の光のただ中に立て眺めていたけな。この世の光のただ中に また今春と人は言う。しかし私は辛いのだ。春が来たって何になる。あの子が帰ってくるじゃない。時はこの世の光のただ中に立て眺めていたけな。この世の光のただ中に光のただ中に。